回使おうか使わないか悩んでるものなんですけれどもね、それがこちらです。RWD の素材とかっていうことなんですよ。最近のね、レースっていうのは昔のレースと違って、マーカーでね、ピークにつけて守りをっていうものじゃなくて、できるだけちっちゃくして、タイヤの方からタイヤがね、